私は M です。今、日の丸で日本語を勉強しています。今日は私たちの町のことを話したいんです。私が住んでいる町は、無所にある男性です。綺麗で賑やかな町です。コスモバリーです。図書館や公園や博物館や庭などあります。町の隣に浜があって、海鮮料理もとても美味しいです。浜辺で馬を乗ることができます。そして、ジャカミブドウが海の中で立てられたから、有名です。そこで、お土産も多いで安いです。私たちの町が楽しいですから、皆さんに遊んでほしいです。今日はここまでです。最後まで聞いてくれてありがとうございます。